一応はチャリンコ出して置いとくわ。よし。よし、暑いな、おい。台風去っていきました。当時の、魚の当時のお姉さんも頑張ってくれてる。好的嘛，没有影响的。没。Yes。水槽も何の被害もなし。桃玉菜もね。まあ何の被害もないね。みんな何の被害もないと言っておる。まあいいことだ。毎回こうとは限らんからね。よし。2人も戻ってきたって、もともとここに居ついてる鳥たちだね。まずい。宅急便も届いた。平常運転だね。あれね、台風なんてみんなの西側に行く人だってのも良かったんだろうな。被害あんまなかった。よし。ほら。猫ちゃん。猫ちゃん隠れてますね。あれ。逃げてた。よし、はい。よっしゃ、はい。あっちあっち。これ電動じゃないんだよ、これさ。中途半端なとこまで作っといて、台湾で後の細かいとこ作りました的台湾のホンダの車、なんとなくどっか日本のやつとは違って、機能があちこち欠けてたり。はい、よし。ちょっとコンビニでもまあぐっと回して回して、まあ、こっちからあっち行って、まあ、今回の大したことないな。普通だったらああいう電柱2本っていうのがこれもう折れるからだよね。電柱が折れるんだよ。
し。通りから向こうとこっちとで電気がついてるのとついてるのとつかないのとで違うとかそういうのあったりしますかね。
穏やか穏やか。よし、おいおい、穏やか。まあ、めっちゃ晴れ晴れだしさ。まあまあ、これこんな感じよ。1台4号出てったから工事再開したんだな。波は大きいね。波は大きいよ。ああ、亀山島も見えてる見えてる。うん、あら、でもあそこの取水用のあれ何本か消えてるぞ。あれあれ大丈夫なのかな。まあいいよ。前あったやつがなくなったって。はい、まあ、はい、まあそんな感じです。ふふふ、うん、まあ、棒立ててたやつなくなったね。まあいいや。あ、ワンちゃん、いつも、落とした、落とした。まあまあ、このワンちゃん、ほんまに飼われてるのか知んないけど、話しがいだよね。ああ。何が起きるかちょっと見ものだな。いろいろあるんだろうな。あー、これから管やり替えるのか。何かやるんだなこれ。あ、結構、あ、なんかこれは起きそう。ちょっと担当の人に連絡しておこう。なんか台風行った後に後から気づく、あそこの人たち重機持ち込んでいろいろしてましたよ。あ、
だれてる。ちょっとだれてるけど、まあこんなもんよ。これダルダルになってると危ないから。ダルダルに時々なってるとね、危ない。その時は。これやか、猫ちゃんか。ちゃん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 。ポンプ墓場になってるね、このポンプ。もう抜群のようなポンプがさ、使われてた。これ、バラッと。こういう段取り。